はいどうもーラットでーす。ルガグチャでーす。はーい、ということでケンさん、今回これ3回目になるんですか？これは多分4回目かな。4回目ですね、失礼しました。うまいこといけば、はい、4回目、4回目のメイキング映像ということでね、実は前回のちょっと後にもね、軽くは撮ったんですけど、PV をちょっとトラブルがあったりとかね、したっていうことでね、ちょっと今回もう少し世界をね、もうちょい作ってね、いい感じにしてからね、はい、PV 撮りたいなと。落ち込んではるじゃないですか、めちゃめちゃ落ち込んではるじゃないですか。頑張っていこう。とりあえずこっちのね、道路の方から見てみましょう。そこラットが作った道路、とりあえず開通させて床だけ、ちょっと今週時間なかったんですけど、とりあえず床だけとりあえず、とりあえず、はい、敷きましたということで、ちょっと走ってみましょうか。走ってみましょう。前回走ったところ、オラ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 ってことでね、まあこのトンネルね、むず、これむず、床を一体ね、くり抜いて全部繋げたんですけどね。走ってますよ。このね、いいね。この路肩っていうんですか、この路肩の石、正直これを全部敷きたいですよね、向こうまで。じゃあ敷きましょう。じゃあそれやろう。早い。はい、レスポンスが超早い。じゃあ俺こっち側行きますね。行きましょう。あともう一個見てほしいのあるんですけど、始める前にもう一個見てほしいのあるんですけど、どこで、すいません、ケンさん、はい、始める前にもう一個見てほしいんですけど。まずやろ。あ、ちょ、待って、ケンさん、もう行くよ。ケンさん、一応ちょっともう一個だけ見てほしいのあるんですけど。もうつながるよ。ケンさん、もうつながっちゃうよ。聞いて、何何何、ケンさん、まだ俺全然やってないから、ケンさん、何何、ケンさん、ちょっともう一回戻ってきてほしいです。もう一個ある、もう一個あるんですよ。どこにある？はい、まあ、大したことじゃないんですけど。いや、ちょ、ケンさん、ちょ待って、もうつながるから。ケンさん、そのままもう片方掘りながら戻ってきてもらっていいですか？一つか洗えば、お前。自分でやれや、横は。自分でやれや、それぐらい。俺一回逆から行くんで。逆から行こう、はい。逆から行くんで。その、逆から行って、あっ、あ、じゃねえや、俺この、じゃあ上行きましょうね。砂利だな、砂利があるね。上も、あ、上もう一段削ろうかな。はは、全部コンクリで固めたくないですか？あ、いいよ、トンネルだから。いいよ。ってことでちょっと見てほしいんですけど、家をちょっとバージョンアップしたんですよ。え？見てほしいんですけど。見てほしいんですけど。おい、見てほしいんですけど。どこだどこだ、はい、行こう。じゃあどこ？この家です。前ただのコンクリートだったお家をですね、はい、ベランダつけちゃいました。あと柱とかもちょっと変えてね。まあまあ、でもそう言うほどね。あ、まあ、もう、うわすげえとはならないな。これかけてる時間がちょっと甘いよね。あ、そうっすね。それね、お寺と比べたらやばいですね。お寺見た時の衝撃の後、これ見せるかね。これガラス張り可愛くねえか。ガラス張りいいですね。どこがガラス張り？トンネル全部。トンネル全部。あー、ちょっとこっちに寄せてってことですか。ちょっとじゃあ一回ちょっと作ってみようか。そこを やっていて。オッケーオッケーオッケー。作ってみよう。思ったんですよ。それはしまっとこ。聞いて。それはしまっとこ。クリエイトじゃないとできないと思うんですけど、うん、水中トンネル作りたくないですか。あ、いいね。で、海の中に完全にこの街を作っちゃうみたいな、うん、ガラスで囲って街を作る。やろう、それやろう。じゃあやりたいです。あ、これ連打しないでも置けるんだね。はい、連打しないでも。あ、置けますよ。知らんかったの。それあれ、でも1回目の動画でそれやってたんじゃなかったんですか。あ、極めた。分かったぜ、ラッツ。はい、これの早い方法を分かってしまった。どうするんですか。こう、まず壁に寄り添うさ、はい、ここ真正面を見る、はい、頭下がってるのを頭ボンぶつける、はい、でどう、はい。下早くない？これ極めてんじゃない？はい。みんなやってます。知らん。あれ連打じゃなくて、あれずっと押してるんじゃなくて連打やったんすか。あ、そうそう、ずっと押してるんじゃなくて連打だった。なんだよ、そんなこともできるのかよ。やばない、近未来感やばない。
うわすごっ、もうアーケードじゃないですか。はあ、高速道路のなんか近未来の高速道路こんな感じですよみたいな。なんかレゲエ感ないよね、このま、このまあなんか楽しいですけどね、レゲエ感はないですけど楽しいですか。言うことないんだったら言わんでいいけど。特にないんだったらいいけど、もうラットが作ってくれたら家入れなくなっちゃったけど。え、なんでガラスで覆った。上が開いちゃった。あ、まあ開いたところ開いたところで、いや、ほぼ全部開いてる。ほんとだ、ほぼ全部開いてる。あ、その上なんか土とかかぶせて動かしたの。で、山のところはやめとくか。山のところ、あと、どっちにしろあれっすよ、一段落ちるっすよ、こっちは。何が？この今、高さじゃなくて、一段、ここにこう置きますよ。あ、いいんじゃない、予定としては。あ、いいんじゃない。埋め込み式光の演出いいんじゃないですか、これ。はい、いいと思います、これ。ただ、上は土で覆ってます。あ、ナイス。ナイスでーす。すごい、これ。連打しなくていいってのを知らんかったな、マジ。知らないって、悪だね。そこまで言います？もう、ガラスと、シーランタンが好きすぎるんだろうな、俺は。あ、一応綺麗ですもんね。綺麗。でもそのせいですごい近未来化されますけどね。てかよく考えたら、うん、あれっすわ、このライトとガラスの間、めっちゃ間土やからダサいっす。もう下から見えるんすよ。以上。本当だ。まあいっか。このトンネルいい感じじゃないですか。いい感じだね。そこ土じゃなくするか、じゃあ。ラスタカラーでそれが赤、黄色、緑の順番で。やります、やります、いいっすね。三つ大きに置いていく感じでいきます。いやー、それ、いや、言って自分でヘド出る。ヘド出るレベル。いや、絶対大変って。じゃあ、そっか、三段に、そしたら三段にしないといけない。三段に下に黄色、どういう流れ、ラスタカラーって下に黄色置く、とりあえず。あれでしたらいいんじゃないですか、この。あ、上はでも3段目見えないもんね。金ブロック？金ブロック？あれいきません。これどうすか。羊毛。羊毛。ウール？はい。あは。いいね。ウールの黄色？緑？赤黄緑やったっすよね、確か、ラスタから。じゃあ最初は？赤でいきます。赤。え、そのやり方？それ嫌なんだけど。緑じゃないですか。それ嫌なんだけど。え、なんでですか。え、一回じゃあやってみて。俺一段目下が黄色でとかが良かったのに。あ、そういうこと。そう、だから三段目が見えないなって言ってたんだけど、それめっちゃ大変だ。ここを削るからね。ここを削る可能性があれですね。一番いいかもしれない。削れますか。それもじゃあそのパターン見てみる。そのパターンいきましょう。で、こっちにまず赤黄緑、下が緑になる。汚ねえな。これがずっと続いていくとまあええ感じですか。いいかな、微妙っすか、分からん。やってみる、じゃあやってみる。じゃあ一番上赤でいいっすか。一回全部削りますよ。じゃあていうかそもそも縦でした。だってラスタカラーってそもそも横でした。横。あ、一番が緑だ。一番緑にしよう。よっしゃ。めっちゃ行くじゃないですか。めっちゃ行くじゃないですか。あ、でも綺麗かも。どうも。こうガラスのところはもういらないですよね。ガラスはいいんじゃない。あ、いいんじゃないですか。いい、これ。これどうすか。もうトンネルっぽさ一瞬でなくなったっすけど、これなんか強もういいよ、もうやろ。これでもこれでダサいよね。思ってたっすけど言わないようにしてました。ラスタトンネル、ここの間にしかも行けないでしょ、こっち。あの近未来感一気になくなりましたね。ダッサ。でもこれ飛んでたらめっちゃ気持ちいいですよね。ここなんかあのあれわかります、あのレース系のゲームやってる感覚になるんですよ。綺麗っすよ。
いいんじゃないっす、俺かっこいいと思うんですけど、これラスタからここ飛んでるとすっげえ気持ちいいですけど、あとできればあの俺のお家には入れるようにしようかな。こっち開ける、こっちラットの家入れるように。はいはい、これでいい。あーすっごい適当な感じ、これね、すっごいありがとうございます。急に、ね、飛んでるが終わる感じやばいな。なんなのこれ。しかも本当は本当はここにあれしましょうって話だったですもんね。なんだっけ、なんかするって言ってた、あの 橋作ってつなげていきましょうっていうのは、まあ後日やろうっていう。ケイさんはどちらにいらっしゃるんですか。俺ランタン追っかけてきてくれたら。ランタン、おっ見えた。はい、どうしたんすか。まさかのコース、あ、でもここを歩いてったらいいんじゃないですか。そうはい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 、あーいいっすね。そうそう、山に当たってるっすけど、ここはどうしてるんですか。今行ってますけど、あ、ラットいた、あっちに。こんにちは。っていうか、どこまで行く気っすか。いや、わかんない。もうここ歩くだけで PV 撮れるぐらいの尺あるっすよ、多分。あ、そう、もっとかなと思って。多分これで1曲分撮れますよ、もう今すでに。嘘。しかも山から出て、あ、そういう PV ありっすね。じゃあ今まで作った意味はってない。え、でもこれありじゃないですか。あ、これいいっすね。この上、夜空でこの上歩く。あー落ちた。あ、この山抜ければちょっと良さそうだよ。ほんますか。じゃあラット俺削るから置いてって後ろから。オッケーです。ちょっと待って、これ後ろ抜けたら結構気持ちいいかも、見た目が。はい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 、全く見えない、やばいやばい、楽しい。明かりがないとってことですか。そうそう、ここの位置で当たってるのかな。あはは、来た来た来た、多分すぐ出ると思うんだよな。あー、砂利が、あれだ、上も削らないと、登れないっす。これ上、歩く手っすよね。あ、そうだね。あ、じゃあそこやろうか。砂利やばい、これで抜けれるのか。あ、抜けた。はいはいはい、来ました。オッケー。は、お、滝ある。あ、滝の中も行きたいね。あ、滝の中行けないか。なんかいいっすね、この辺。上から見てみ、なんか山の中突き抜けてる感じすごく良かったよ、一番上から。お、谷っすか。いや、あの山の上から見た時に、はい、山の間道が通ってるみたいな。あはは、は、綺麗じゃない、上と下と。うん、あ、本当だ。あ、本当だ。すげえ。今あの、あれっすよ、もうカメハメハが放たれてるように見えてますよ、上から見てると。カメハメハがブワーっていってるような感じで見えます。今光だけがいってバグであのブロックが見えてないっていう。この辺めっちゃ海じゃないですか。っていうか海どれぐらい深いんですか。結構深い、この海。これシーランタンつけたら光って見えます。え、海の中にも洞窟あるんだ。どうすか、見えます。あ、見えるかどうか、もう行ってるか分かんないですよね。全然分からん。もう全然ちゃうところですもんね。全然ちゃうところおる。わあ、俺ここであの言ってたあのガラスの街作りたいな。作って。もう作る手ですか。うん。てかいつやんのこれ。いつ公開すんのこれ。もうずっと終わらないんじゃない。なんか普通に楽しんでますよね。ガラスでいけんのかな。ちょっと俺一つ試したいこと試してみていいですか。いいよ。ガラスで覆ったところの下地面を掘ったら水なくなるんですかね。は、何この遺跡みたいなのがある。よし、終わろう。もうちょっとこの上走って帰ろう。すげえなこれ。やりすぎ。あ、やっぱ俺が思った通りいけるかもしれんす。この海の中にガラスを敷き詰めて埋めて、でその後下掘ったら、あの海の中に空間作れるかもしれんす。あ、でもスポンジでやればいいじゃん。なんすかスポンジって。スポンジってのがあるよ。スポンジで、はい、海の中に壁作ってスポンジで吸うわけ、水を。あ、もうそういう方法があるんですね。あるある。あ、これ真剣だろ。めっちゃ楽しいです、これ。
お、だいぶ、え、でもどっからか水が抜けてきてる。あ、できた。染み込めたろ。すごいっすね。うわ、空間ができてしまった。ってことは、あ、スポンジね。もうついてるんすか？ついてるよ、もう待ってる。あ、よかった、すいません。トンネルの入り口にしようかな。そしたら、え、俺どっちに行けばいいんだろう。戻りまーす。え、めっちゃ気持ちいいやん、ここは。わあ、ライカジェットコースター。アファアファアファ。はい、来ました。はい、おかえり。もう待ってるよスポンジ、嬉しすぎてスポンジ持ったまま来てます俺はい、ではでは、今回トンネル開通したということで、しかもよくわからん光の道まで、よくわからんって言ったらあかんか、光の道までできたので、ちょっとこの道を使って PV 撮っていきたいと思います。いいね、ラッツ、よろしくお願いします。ラッツラッツ、ありがとうございました。ありがとうございました。今締め込め撮った？え、締め込め、今の締め込みはなかったんすか閉まった、今閉まってなかったっすか。じゃあ終わろう。 OK です。じゃあ皆さんさようなら。どうだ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 、さようなら。しっかり。